台風21号が発生。30秒で天気を解説するアバンギャルド河津です。マリアナ諸島付近で発生した大型の台風21号は、今後発達しながら北西に進んで、来週の半ばには沖縄地方に近づきます。今後の雨の予想を見ると、台風21号と思われる活発な雨雲は、沖縄を通過した後もさらに北上して、来週末には九州や本州に近づく恐れがあります。今後も最新の予報をチェックするためにぜひフォローをお願いします。天気の質問のコメントもお気軽にどうぞ。